今回ご紹介するのはアキーヨのフラッグシップモデルにあたりますナイトビジョンシステムのデジタルミラードライブレコーダーに駐車監視に絶大な威力を発揮する360度カメラがついた AKY の NV360、 こちらのご紹介をいたします。すでに多くの YouTuber さんよりレビューの方をいただいているんですけれども、今回私どもがレビューするのは量産最終使用品になります。どういうことかと言いますと、我々モーターマンオンラインカーズはラグーンと協業しているんですけれども、代理店契約というのをアキーヨと結んでおりまして、市販前にテストの方をさせていただいております。その中でこのリアモニターの映像が少し暗いんではないかということで、今回指摘の方をさせていただいておりまして、最終使用に向けたこちらのリアカメラが手元に届きましたので、こちらの仕様を反映した最終使用品で今回レビューの方をいたしますので、興味のある方はぜひ最後までご覧になっていただけると幸いです。今回のご紹介の観点なんですけれども、冒頭でもご紹介した通りで、リアカメラの映像が今回チューニングが施されたということで、こちらのリアカメラのチューニングによっての変化点についてのご紹介をまずさせていただきます。またこちらのドライブレコーダー、変遷がありまして、360度ドライブレコーダー、そして720度ドライブレコーダーで、ナイトビジョンドライブレコーダーで、今の仕様としてナイトビジョンドライブレコーダーに360度ドライブレコーダーがついた仕様のスマートミラーとなっておるわけなんですけれども、どういった使い方をするのが有効的なのか、そちらの観点で今回はご紹介をしていきたいと思います。まずリアカメラの映像なんですけれども、まずワイドにします。タップするとこのようにワイド画面になるわけなんですけれども、これ今ちょうど西日が照っている状態なわけなんですけれども、通常のドライブレコーダーですとかなり見にくいです。これだけリアの NBOX の映像がくっきりと見えるドライブレコーダーもかなり少ないかと思うわけなんですけれども、非常にくっきり見えています。でさらにこれ今サンバイザーを開けている状態なので、サンバイザーを今度開いてみます。そうするとどうなるか、はい、もう完全に今西日が照っている状態で、通常でしたらデジタルミラーの映像がもう見えにくいような暗いデジタルミラードライブレコーダーでしたら映像がほとんど見えない、もう乱暗射していて後ろの映像が映っていて何が映っているのかよくわからないといった状況なわけなんですけれども、しっかりと NBOX も映っておりますし、また NBOX のさらに後ろにアルトであるとか K 止まっておりますけれども、しっかりと見ることができます。でさらに左側にも車が2台止まっているのが見えるわけなんですけれども、これだけくっきりと見えるようになっているということになります。今までのタイプと何が今回異なったのかということでご紹介をしていくんですけれども、このカメラ自体は今回特に変わっておりません。またイメージセンサーも IMX の307 200万画素センサーというのは特には変わっていない。またこちらのモニターの輝度自体も変わっておりません。でモニターの輝度自体は今回具体的には謳ってはいないんですけれども、だいたい500から600カンデラぐらいの輝度値となっております。さらにこちらのカメラのイメージセンサー IMX307、 こちらのチューニングを施しておりまして、今までは色合いがあまりはっきりしないような状況だったんですけれども、色鮮やかな映像になるようにチューニングを施しております。それによってで、モニターの映像ももちろんなんですけれども、ドライブレコーダーの収録動画の映像も見ていただければお分かりいただけると思うんですけれども、同じカメラでまた同じイメージセンサーを使っているんですけれども、コントラストを変えるだけでも、これだけ映像としての明るさの違いが大きく出るよということになります。まあ、それによってミラーのモニター自体も明るくなりましたし、ドライブレコーダー自体の収録動画も非常に明るく動画が収録されるようになったのがお分かりいただけるんではないかと思います。
で普段のスマートミラーの使い方ということなんですけれども、まあ、私南関東の方に住んでるのであまり暗いところも多くなかったりします。地方に住んでる方でしたら非常にナイトビジョンドライブレコーダー重宝するところがあると思うんですけれども、まあ、我々関東圏に住んでるエリアの人間ですとやはりデジタルミラーとして使うことの方がほとんどと、まあ、いうことがあるので、まあ、その観点で見ていただければと思うんですけれども、まあ、通常はこういったミラーをフルスクリーンで映してみるのが、まあ、一番使いやすいかなと思います。で場合によって非常に薄暗いところが、まあ、稀にあったりする時もあるんですけど、まあ、そういった場合はこうやってタップしてあげればパッと切り替えられますの で、こちら今後ろで左が前と、まあ、いうことなので、まあ、こういった見方が非常に使いやすいかなと思います。他にもモードがいくらかあるんですけれども、まあ、正直他のモードはまああんまり使わないかなって、まあいうところがまあ正直なところかなと思います。前がナイトビジョンドライブレコーダーとして使うカメラが搭載されているわけなので、絞り値も 1.0 ということで肉眼と変わらないような F 値になっていて非常に明るいわけなんですけれども、まあそれと比較してもリアの映像自体も非常に明るいのがお分かりいただけると思います。これだけ明るい状況でしたらスマートミラーとしての性能をしっかりと果たしてくれるということが言えるんじゃないかと思います。次にこちらのドライブレコーダーなんですけれども、ナイトビジョンシステムに360度カメラがついたというモデルになっておりまして、主に私の動画ではこの360度カメラが駐車監視に非常に有効的であるということをご紹介していきたいと思います。でもうすでにこちらは駐車監視ケーブルの方をつないでいる状態なんですけれども、駐車監視ケーブルをつないだ時の作動についてまずお見せしていきたいと思います。でこちらのエンジンを切ります。そうしますとこのように選択してくださいって出るんですけど、ここ電源オフにするとこのようにバイバイという形で電源が切れるようになっております。でこれも今電源切れちゃったので駐車監視を入れていきたいと思うんですけれども、で今立ち上がりましたのでもう一度エンジンを切ります。でこちらを押していただくことによって駐車監視が働くようになります。で駐車監視が働いている時というのはモニターの表示もオフになります。でオンにした場合はボタンがありますので、このボタンを押していただくことによって表示されます。でこれでもう駐車監視している状態ということになります。でこちらのドライブレコーダーは常時録画となっております、まあ、通常はこういう形で駐車監視がなされているということになります。でこの状態で、まあ、駐車監視がなされていてかつ常時録画になっているわけなんですけれども、そちらを実際に収録動画を使ってご紹介をしていこうと思います。今駐車監視の収録をするために私車の周りを歩いてきたんですけれども、この状態でパワーボタンを入れます。で後ほど収録動画でもご紹介するんですけれども、こちらのミラー上でももちろん見ることができるようになっております。ここをタップしていただいて収録を一度オフにします。でこの真ん中のボタンを押していただいて、でこの一番上が360度カメラが見れるファイルになっております。でここを押します。でこれねこうなってるんですけれど、これだと見にくいと思うんですが、このように4つのアングルで調整することができます。この状態だと何も見えません。この側方のガラス越ししか見えないので、これだと駐車監視と全く意味をなさないわけなんですけれども、まあ、これもですねいまいちわからない状況ではあるんですが、こちらです。これがねすごくわかりやすくて、もうサイドがもう丸見えな状況になっております。で今のドライブレコーダーですと、今こちらにバントゥルのドライブレコーダー3カメとか4カメとかあるんですけれど、あちらは360度カメラというよりは4つカメラが搭載されています。こちらは3カメモデルなので車内カメラここについているんですけれども、4カメになりますと後ろのカメラにも車内カメラがつくようになるわけなので、まあ、それで全方位を見るということができるわけなんですけど、こちらのミラー型のドライブレコーダーの駐車監視はこちらに360度カメラがついていて、
この側方がもろ見えるということになります。で、このように、指で、アングル調整がなんとできてしまうので、横だけじゃなくて、もちろん前も見ることができるし、左も見ることができるし、後ろ自体も見ることができる。今これカメラがあるんで、ここのところ見にくいんですけれども、まあ通常ですとカメラのスタンドはないので、後ろもしっかりと見えるということで、こちらの方がですね、通常のこういったドライブレコーダーと比べたときに、こちらの方がより一層このサイドの側方というのが見えやすくて、駐車監視に有効的であるということがお分かりいただけるのではないかと思います。まあ、ここドアパンチされた時の状況というのもしっかりと映りますし、また音声自体も私の声が聞こえると思うんですけれども、当たった時にもちろん物音がして、あ、この人ドアパンチしたなっていうこともしっかりと状況証拠として残すことができるということで、360度カメラは駐車監視を運用する上では非常に有効的な機能となっているのがお分かりいただけたんではないかと思います。さらに後方なんですけど、今ここにカメラのスタンドがあって、まあ、見にくい状況ではあるんですけれども、こちら後方にも当然カメラがついていますんで、選択していただいて、はい、こうしていただければちゃんと後ろの状況というのも映っている状態になりますので、もちろん状況証拠として動画の収録がなされるということになりますので、まあ、実質全方位であると。で、またこちらを押していただきますと、まあ、こちらはフロントカメラのナイトビジョンシステムの映像ということになっています。はい。ということで今回なんですが、秋業から新しくリリースされましたナイトビジョンシステムの360度全方位記録ドラレコ NV360 のご紹介をいたしました。今回私も先行でこちらのドライブレコーダーを使わせていただいて、やはりリアの映像が少し暗くなっているということで、他社も含めて考えたときに、リアの映像が暗いデジタルミラードライブレコーダー多くあります。で、そのドライブレコーダーを使ってこうレビューをしようとしてもですね、そのレビューの動画を見て購入を考えている方もいらっしゃるので、私もあんまり嘘を言ってレビューをするっていうのがどうもね、好きにならないってとかあるんですね。まあそういった時に、まあ今回秋葉さんと、まあ、代理店契約をしていて、まあ先行でこれを使わせていただけると、まあいうことで、まあ今回ですね、レビューをする前に、リアの映像を改善していただいて、ベストな状態で今回レビューをさせていただいているということになりますので、もう特に皆様にお伝えすること悪いなって思う点っていうのは特にはないかと思っております。この360度カメラなんですけれども、あまり必要ないなって正直思ってました。ですけど最近、こういったバントゥルとかビオホとかドライブレコーダー多く出ておりまして、まあ、特に解像度にこだわりたい方はやはりこういったドライブレコーダーをおすすめするわけなんですけれども、3つのカメラないしは4つのカメラをつけて駐車監視をすると。いう方向に今シフトしてきているので、どんどん駐車監視が強化されています。そういった時に、このデジタルミラードライブレコーダーで常時録画も行えて、駐車監視もできるような、そういったシステムを求めていらっしゃる方もいらっしゃると思うんですけれども、そういった方にとって、うってつけなのが、この360度カメラになってくるのかなということをすごく感じておりまして、ドライブレコーダー何台も購入するだけの予算がないんだよと、もう一つにまとめたいよという方にとっては、この NV360 というのは非常に優れたドライブレコーダーになるんではないかなと思います。こちらの方、今現在幕開けの方で応募の方募っておりますけれども、1月の中旬以降、我々ラブーンもこちらのドライブレコーダーの販売をさせていただきます。また、保証は1年という保証が一般的だったんですけれども、ラブーンの方ではできる限り2年保証ということで、皆様の方にご提供させていただく方向で進めておりますので、ぜひこちらのドライブレコーダー購入を検討されている方は、ラブーンのセレクトショップをご用意いただけますと幸いです。それではまた次回の動画でお会いできることを楽しみにしております。失礼をいたします。